Et bonjour à tous, c'est Larma One du site JDRPG.fr. Quel bonheur de se retrouver. Enfin, de me retrouver tout seul surtout. Personne me regarde. Bref, c'est pas grave. On se retrouve après deux semaines. Ouais, quasiment deux semaines où... sans live. Que c'était les vacances. Qu'il fallait profiter un peu des vacances et des enfants. Parce que oui, j'ai des enfants. Et oui. Et donc, ce n'est plus les vacances pour moi. Reprendre le taf. Et du coup, qui dit reprendre le taf, dit aussi reprendre les lives, entre guillemets. Alors, on va faire comme à l'accoutumée, on va dire. On va faire 2 heures de live sur Eiyuden Chronicle Undead Heroes. 2 heures, je sais plus du tout où j'en suis, je sais plus ce que je dois faire. Peu importe, après 2 semaines sans y avoir touché, je m'en souviens plus, mais c'est pas grave, on va se remettre dans le bain. Et puis voilà, 2 heures, il est 16h18, donc 18h18, c'est terminé. Si on est en pleine action, évidemment que non. Et donc voilà, c'est parti. Allez. Alors, 28 heures de jeu, level 46, pour l'info. Alors, je voulais dire un truc. J'ai vu qu'il était en préparation, ça allait sortir des extensions, des DLC d'Eiyuden Chronicle sur Marissa, sur Sane et puis sur un autre, sur Marcus. Donc Marcus, j'imagine que c'est le personnage, je crois savoir que c'est la liche, si je me trompe pas. Est-ce que c'est vraiment la liche? Je sais pas du tout. Je suis pas encore là moi, donc je pourrais pas dire. C'est tout le problème des jeux vidéo avec des DLC et des RPG DLC. Si tu le fais trop tôt le jeu, si tu fais le jeu de base trop tôt, et que derrière t'as fini et que tu dois te remettre un DLC peut-être 3 mois après, mais c'est un calvaire. Donc c'est pour ça que moi j'évite de faire des jeux, des RPG Day One, parce que je sais très bien qu'il va y avoir des mises à jour, des DLC comme ça, et que je vais avoir. J'ai envie de jouer à tout. Sauf qu'après, c'est vraiment une contrainte. Donc autant faire le truc d'un coup. Donc si les DLC d'Eiyuden Chronicle sortent au moment où je joue, bah tant mieux. Sinon, c'est chier. Allez, c'est parti. Où est-ce que j'en étais, moi? Tu sais, connerie, je sais même plus les boutons. Les touches, pardon. Réunion des rois au château d'Alain. Ah oui, ok. Tous les personnages. Les gens, Rudy, il dit. J'ai que ça? Ouais, j'ai des gens à chercher en plus. Je me souviens plus de rien. Je sais qu'on a eu une réunion avec des rois, ça s'est pas super bien passé. C'est long. お待ちしていましたよ、ノア殿。ノア殿。準備はできた。ええ、なんとか。
皆さん不眠不休でした。お体が心配です。Et j'ai oublié de mettre une petite question, la petite question du live. Après Eiyuden. Rose. Qu'est-ce que je pourrais faire comme RPG après ça? Idée, mais... Hop. Hop là, parfait.随分と人使いが荒いね。だけど興味深い仕事にな。では作戦を説明します。アイリスさん。はい。雪山峠は雪深く、過去に何度か大きな雪崩が起きています。それを期待するっての？いえ、我々の手で。俺たちで借り受けた地形図をもとに雪山峠の形状をその結果として適切な場所の3カ所で大きな爆発を起こせば狙った雪崩を起こ3カ所での。はい、狙った方。それで雪山峠の。いや、それじゃあ威力を出すのに人数が必要になる。代わりに魔法爆弾ってのを使う。前に帝国の人魔法爆弾。あまりいい思い出ではないらしいがな。オルドリック公爵の魔導レンズ研究所で研究されてたものだよ。ローレンズの力、僕は直接関わってないけど密かに使われて。オルドリック公、ああ、そういうことか。公爵はま、その成果の一部なのだろう。魔導レンズの力は個人の才能に左右されますが、それでは軍の魔導タンクにも公爵から援助があったから。でもあの研究所でやってたことは。やってはいけないことにまで。ふーん、私たちの敵ってそういうやつなのか。ただこういうものはまだ効果が不安定だし、少量しか作れないみたい。噂じゃ特殊な任務の時だけに使われてるってさ。それでガルーさんたちの話を聞いて、僕やアイリーさんやコードエルさんと一緒に作り上げてみたんだ。急増だけど、素材のローレンズには特別なグレードのものを使った。数はギリギリ間に合う分だけだが、効果は保証する。こっちもこれを普通に武器として使えたらいいんだけど。このグレードのローレンズを大量に集めるのは難しいですね。それと爆発の時間をコントロールするためにローレンズを利用した魔力の集中を抑える制御リングも作ったよ。それをさっきの3カ所に設置する。それが作戦。ただし3カ所にこれを仕掛けて
同時に爆発。いつ敵が来るかわからないから。ですので、今回はノア殿、セイ殿、そしてメリサ殿に隊を率いてそれぞれの場所を目指してもらいます。わかった。こちらも大丈夫だ。Personne qui se distingue des autres, Marissa, Seigne et... Eh, moi aussi ? Dame ka ? Jodan ! Pepe ! Romegun leader ni, Teikoku kara no kyoryokusha, Guardian no yushi. Ii senden yo ne ? Perieru jo?それではまずはノア殿たちで先行して雪山峠を目指してください。峠に着いたらそこから三手に分かれる手はずで行きましょう。雪山峠はここから北。よし、急ごう。帝国軍がいつ来るか。ああ、任せて。それではパーティー。それではこれで。わかった。また呼んでくれ。共に参ろう。回復でしたら私にお任せください。よろしく頼むぞ。頼むぜ。Contre là, alors là j'ai le choix. Non. Vers où ? J'hésite. Ah, je prends du fond. Iiii, tatakai o kitai shite ru zo. Tout à fait. Comment ça? Ah, mais je suis con, là. Ai, wakatta. Ryoku. So? Sake.必要な時が来ましたら、またお呼びください。僕で力になれるなら。マリサ、行くよ。回復でしたら、私にお任せください。ミオ、はい、わかった。バーナー、よろしく頼むぞ。頼むわよ。お。準備はどうか。Les méchants。遠征予定軍の9割が集結しております。数日中には出発できる予定です。
残りはゴルドウィン将軍か。はい。ですが帝国皇帝の正式な命が出て時間稼ぎをしようとしているみたいですが。む、ええ。問題はなかろう。それよりも一つ知らせが入った。ごち。すでに時は満ちました。キーナーン軍の足止めも成功しております。問題ないかと。だが、一つ懸念がある。途上に、すでに偵察は出しており、そのような軍を伏せられるような場所はないと報告が。諸国連合の同盟軍には知恵。戦いとは兵の数ではない、人の心だ。志ある者、知恵ある者、真、それを称する者は多いが、多くは偽物だ。だが、それが本物なら、小勢でも厄介なことにもなりうる。肝に銘じます。ですが、我が主、我が忠誠もまた、本物。それじゃあ行こう。雪山峠はここからな。ああ、そうだね。今度は。ライバル？そういうのかと思って。どうかな。でも一度お互いに戦ったことがあるけど、俺は正義。勝負は時の運さ。そりゃすごい。Plus loin. Ça fait un truc. Pas de surprise. Super. Très bien. C'est pas mal le truc. Après les ruines maintenant. Il faut se préparer un peu. L'aventure. Là. ここにもないですね。一体どこに行け。あの
改めましてこんにちは、旅人さん。俺はノアだ。そうですね。かくいう私も旅の真っ只中なのですが、料理を一に…え？お嫁さん？いえいえ、まだ運命の旦那様には出会えています。どうやら一人旅の心配はなさそうね。しかし、そんな武芸達者な私も弱いも良いからお母様からいろいろと仕込まれたのですが、包丁がわからなかったので、自慢の槍で食材を切ったらまな板ごと一刀両断したり、とろ火や弱火で煮るくらいでしたら時短しようと強火で昔より伝わる味噌スープを作ると真っ赤になったり、お菓子に至っては七色の形容しがたいものが出来上がりましたね。それは苦っ。そんな私にお母様も業を煮やしたのか、こうしてお狐さんは野に放たれてしまい、つまり料理いえ、おそらく私はそれ以前の問題なのでしょう。何かって？それが今なので、私が幼き日に食べた思い、諸国あちこち旅をしていたのですが、雰囲気でいい多彩なお野菜が入っていて、それを召し上がるだけで気分が華やぐほどの香り。ノア、な、とはいえ俺も料理は詳しくない。探してくる。ありがとうございます。こんにちは、ノア。探…ありがとうございます。
On s'en fait cher, hein. Fermé, je peux pas faire plus. Allez, go. On va sauvegarder juste. On va y aller. On va y aller. ノア殿、ここまで登ってくるのは大変でした。大丈夫、そんなに待っていないさ。それじゃあここからは。はい、早速作戦を始め。ああ、行こう。これが成功すれば、キーナン軍合流まで。それでは、魔法爆弾を設置する。まずはセイさんには、西の峰への魔法爆弾の設置をお願いします。正確な場所は、我々も同行しますよ。まあね。ここはチームガルディアを連れて行かないなんて手はないぞ。うん、頑張ろうよ。それでは、の。オッケー。いいぜ、ちょうど体が温まっていたんだ。私を頼ってもらえるのは嬉しいね。
力を尽くさせてもらう。よし。ああ、気を。足滑らせたりするなよ。さてさて、行きますか。行け、総攻撃。もらうぜ。これぐらいなら問題ない。また強くなっちゃったかな。我々の出番だな。行け、総攻撃。突撃！それ。
来いよ。とどめです。こういうのが一番だね。得るものがあった。やれやれ、やってみせますか。今だ、皆の者。やれやれ、やってみせますか。行け、総攻撃。手間はもらうぜ。約束された勝利さ。まだまだ頑張らないとね。
さてさて、行きますか。今だ、皆の者。旅にもなれしね。まだまだ頑張らないとね。ここがアイリスさんが言ってた最初のポイントかな。そうだね。そうですね。そういえばそろそろあの子メリサって、その手はずガーディアンって言ったかな。精悍な顔つきだし。なあセイ、ここは帝国と諸国連合の友好のために、友好のためになんだ。それはもちろんバレンタイン賞なんでもないなんでもない。それじゃそろそろ。はい、爆弾設置の。さーて、俺も本格的な戦いを前に肩慣らしといく。ウェーブの。そりゃそうだろ、お前をお見送り。ま、俺がついてるんだ、楽勝な任務さ。です。私もご一緒させてください。もちろんだよ。ありがとう。ウェーブの兄貴。おいおい、お前が小さい頃にはずっ。それでは。アルーとリルンももちろん一緒に行きたがっていたぜ。俺が守るよ。すぐ。それじゃね。メリサ、頑張ろうね。よろしく。それじゃあ行くか。僕でよければ手伝うよ。
よし、それじゃ行こうぜ。よし、俺たちもついてるんだ。他のチームにそれではメリサさんたちには東の峰への設置をお願いします。地図と地形の照合を確認、作戦ポイントの設定。それじゃい、こんなところで会うなんて奇遇だね。テリン、いや、ペープもちろん私は、はい、よく存じております。それで、それペープ、こっちは帝国軍の進撃を足止めする作戦。うむうむ、やっぱり何かあるって思った私の顔はピッ。それじゃあ私も手伝うよ。よしよし、またご一緒さ。Personne ne lui parle de son frère. Hé hé, 俺たちが相手だ。さて、秘技を見せてやるぜ。シュート、シュート、これで最後です。ダークシュン、成長を感じます。
頑張りましょう。こいつで。やった。えい。ちょっと痛いですね。そろそろ地図データと地形を照合。いえ、まだ半分。何メリソ、まさかライズリンだとあんなに生き生きしているのに山は勝手が違う。バテてなんかない。ガーディアンの鍛え方をなめな。でもライズリンの方が好きかな。そんなこと言いながら休んでないか。休ん。はい、アイリスさんの計算ではまず最初にポイント。こいつで。そこ。デミ、シュート。ちょっと痛いですね。強くなるぜ。
ああ、ニルがいたルーンの遺跡のことだな。はい、今の私の累積メモリーとても大切なメモリーとなっています。バックアップもいくつも取っています。まあ、お前たちが一緒に村に戻ってきた時は驚いたぜ。私は普通。私がリーンさんと一緒のカテゴリーなのは納得。生まれも育ちも3人とも全然違うのに。本当に。あ、さて、うるわしのアイリスさんの言ってた。うるわしのアイリスさん、うん、はい、地図と証拠。ソニックスキャンユ、ここで。よし、魔法。私は次の予定が詰まってるからね。またどこかへ冒険に。ああ、大丈夫大丈夫。それでは設置しますね。ça parle de Noah comme ça, mais parce qu'il est devenu quoi.指定の場所に。よーし、またまた作戦大成功。私のおかげが 70%。 本当に。さて、ノアやセイはうまくやってる。よーし、そろそろ私た。しかしな、あの帝国士官殿と一緒に遺跡探索してた。ああ、全くだ。だが、だからこそ。よし、ノア、セイやメリサたちに負け。勝ち負け。それでは、残りの目。Alors, au tout milieu, évidemment, on va prendre Francesca, on prend Sabine et Barnard. Barnard ou Sabine? Barnard. 俺の力が必要になったか。 Francesca. はい、お供させていただきます。温泉パワーを見せるだ。それではこちらの魔法爆弾をお願いします。オッケー、私たちが行くのは北の民。それから例のポイント、任せなさい。大きな船、何隻にも乗ったつもりで安心していいよ。もちろん、私はずっと変わらない。可愛さもかっこよさも何もかも。それはそれで。ああ、行こう。Regarde, non, ne se rend pas.Thank you.
pourquoi ça. J'ai l'impression que ça annonce une mort. C'est tragique. Tekiko. この辺りが例の場所。え？ああ、ノア君気をつけて。この先絶対は。そんなことないない。うわ、アイリス殿の知見は素晴らしいものがあるな。地形図だけで戦いは俺と。ああ、みんなに助けられてここに。それじゃ中尉殿の方へ合図を出してみよう。手はず通りな。よし、まあ、やっ、いった。お前今ダメだった。音で雪崩が起こる時があるって聞いたことが。合図は魔導レンズを使っ。見えました。足止めされてる正確な場所。よし、ポール、そっちの。ああ、任せてくれ。オッケーオッケー。アイリスさんの地図と照らし合わせたところに目標を置いてきた。それじゃ、頼むぜ。ああ。そういえば、前にも。おお、す、本当に裏方チームの。ここだとどっちかっていうと私たちが裏方ち。それじゃまか
あ、分かって。再度合図を確認しました。ヌアさんの側も計算通り通れるようになっ。よし、一つ目の仕事は完了。ああ、アイリスさんの地図では設置場所はこの辺り。うん、ここだね。レンズの制御リングは僕が、ローレンズの純化と魔力の集中はコードエルさん、爆発力の調整機構はアイビー。コードエルさんは帝国にいた頃に彼の論文を読んだことがあるんだ。いつか会ってみたいと思っていたんだけど、まさか。そしてアイビーの技術は繊細だね。動力機構が生物的でもある。僕も見習うべきところ。彼女はポールのお気に入りらしい。ま、あまり熱を上げると。ちょっと彼女はそせい、お前はどっちだと思う？だから、よくわからないけど。だから。はいはい、士官学校の宿舎じゃないんですから、さっさとセットして戻ることにしましょう。そうだよ。よし、これでオッケー。制御リング、それは見物。ヌアさんたちの方も。ああ、よし、クレバスの。本当に大丈夫？なんか、時間も経っているが。でも、慎重に行こうぜ。
さて、覚悟しなよ。よし、えいかっ、よし、はい、えい、これで終わり。肩慣らしにもならんな。また強くなっちゃった。おい、リャン、そろそろ仕掛ける場所なんじゃ。バッチリ覚えた。むむむ、後輩なのに意見するとは生意気な。どうやらここでいい。え、まあ、お前が地図を買って。魔法ば。ああ、わかったよ。よし、オッケー。これで帝国軍は通ることができなくなって。そのまま諦めてくれると。そう考えたいが、あ、さて、あ、セイやメリサたちも、あの面々も実力者だ。ぬ、うんうん、私たちみたいに完璧。はっ、敵か。行くよー。
やってやる。これを喰らえ。危険だ。ギャッ。はいはい。ふわっ。たく空見たことが。強くなった。失礼しました。ああ、これで帝国の足止めが。ほう、わ、あ、誰だ。王たる方の道を汚すネズミども、その罪を心得よ。その罪を悔いろ。どうやらオルドリックの手のものか。気を抜くなよ、こいつ。うん、やばいよ、伝わっ。その罪をき。さあ、我らの時間だ。あ、un petit marqueur de temps. Une vidéo, boss. Boss, on a pas l'air, ouais. Alors.やってやる。退却した方がいい。
この一刀にギャーン！これでどうだ？主に忠誠を捧げたこの鋼の魂に、さあさあさあ、ノア、何、アインリッヒ将軍、帝国軍のかよ、こ、いえ、逃げましょう。俺たちじゃ勝てないって。いえ、皆さん、超無時間ですから。なんだと？急げ、みんな！この！み、皆さん！ああ、こっち。俺たちも。ああ、ガーディアンがこんな場所で。ディーンが、いや、いち早く逃げた上に、はあ、ところでヒルディさんよ。ええ、オルドリック公爵の側近です。地方反乱の鎮圧で名を上げて取り立てられたのですが、その性格は冷静みたいだな。さっきので倒せてるとは思えない。作戦はすでに成功した。ここは、うん、こっちは先に戻ってるよ。私たちも、ああ、俺たちも行こう。戦いはこれ、you
quelle galère. ありがとう。Mais si on est deux heures, j'ai pas l'impression de progresser à chaque fois. Au fur et à mesure, je progresse. ノア、作戦。素晴らしい手際だ。感謝するぞ。これで数週間は帝国。それで、キーナ。軍をまとめて、数日。これで万全の体制で公爵と対決できるわね。あのにやけ顔を悔し涙で崩させてやるわよ。はい。お前、せらほんて、す。あとは、アンデッド集団の動向が気になります。それと、キーナーン軍の動きがやや鈍い。失った物資の補充が間に合っていないようだな。失礼します。どうした？ノスドラメアツ。雪山峠近くに送っていた偵察部隊から崩壊した峠にて大規模な工事で道を急増。なんと、それでどの程度で突破してきそうなのだ。大量の労働者や技術者が投入されているようで、このままだと数日中には前線砦を抜けてアスラバートへと進軍してきそうだと。でも、なんで？公爵め、峠の封鎖による足止めの可能性を考えていた。サルウェフテイル。Alors, est-ce que tu réponds à la question ou est-ce que c'est pour toi que tu parles ? Est-ce que tu veux jouer à Eiyuden et à Elden Ring ? Ou est-ce que tu réponds à la question que j'ai posée en épinglé ? Parce que, bon, Eiyuden, je suis en train d'y jouer, hein, tout simplement. Et Elden Ring, je n'y ai jamais joué. Donc, je pourrais pas te dire. Après, c'est pas du tout la même chose, quoi. それ以上に、オルドリック公爵は帝国の実権を完全に握ったということが大きいのでしょう。その力を存分に振るっている。
Pardon, je comprends plus. Yuden, on est sur du JRPG à l'ancienne, hein, vraiment à l'ancienne du coup. Et Elden Ring, on est sur l'action RPG dur. Avec des graphismes de ouf, évidemment. Et ouais, on n'est pas sur la même chose. Par contre, Ayuden, bon, je suis en train de le faire là. Et bonne surprise. Franchement, moi je. J'aime ce que je fais là. Après, je suis un fan de. Comment on appelle ça? De Suikoden, donc forcément. Ah, le plus long! Waouh! Bah, à mon avis, là, je suis à 30 heures de jeu là pour celui-là. Pour Eiyuden Chronicle. Franchement, je pense que. Allez, si je veux avoir tous les personnages. Allez, on va dire 50 heures à mon avis, je suis bon. Et je crois que j'avais vu sur. How long to beat que c'était bien 50 heures. À mon avis, c'est plus long avec Elden Ring. On peut vérifier rapidement, hein, si tu veux. Hop. Petite vérification. How long to beat. Simple. On va prendre un truc général, hein. Elden Ring. En plus, il y a une extension à Elden Ring. Elden Ring, si tu veux faire les choses correctement, t'en as pour... alors, juste l'histoire principale, t'en as pour une 60aine d'heures. Et si tu veux faire le truc à le complet, t'en as pour 132 heures. Et avec l'extension, tu rajoutes entre 25 et 50 heures. Voilà. Et tandis que Eiyuden, ouais, comme je disais, moi je suis déjà 30 heures. J'ai l'impression que je suis bien... Ah non! Alors... Eiyuden Chronicle, ils disent entre 47 heures, juste l'histoire, hein, l'histoire de base, donc c'est ce que je disais, entre 35 et 50 heures, et pour compléter, t'en as pour 100 heures à peu près. Et il y a deux extensions qui sortent bientôt. Ah donc peut-être que ça se joue. Après, encore une fois, c'est pas du tout les mêmes jeux, quoi. あの峠で帝国の将軍と出会った。Après, faut savoir ce que tu aimes, hein. Qu'est-ce que tu préfères comme RPG, voir, hein. ただの偵察というだけではなかったんだな。どうするのだエレクトラ。避難軍は間に合うのだろうな。避難には改めて急ぐように使者を出します。ですがこの様子だと避難軍帝国軍と避難の到着が同時になるのはまずいで。どうするのだ。ならば今の軍勢で帝国の先行する軍と一度戦い、その規制を削いで時間を稼ぎましょう。その後、キーナン軍と合流して決戦を挑む。キーナンを待てない以上、他に手はありません。それで勝てるの？戦いに絶対は存在しませんが、まずはこの賭けに勝たなければ次はないでしょう。エレクトラ将軍の案に賛成します。他に手はない。これは腹をくくらないとダメ。飛んでいき。ああ、オルドリ。ああ、まったく。いい、言っても仕方ないよ、ペリエ。だけどね、もう。とにかく、まずはキーナン軍抜きでの戦いになります。
カシウス、例の話を。はい。ユークリスの軍勢はこれより同盟軍と行動を共にする。帝国の力は強大だ。それに対してこれよりは部下として命を下してもらった。これで動きやすくなるはずだろ、ノア。君ならできると思う。ありがとう、カシウス。ではユークリス軍と共に準備を整えます。でも、ああ、ダメダメ。リーダーってのはドンと構えていてね。その前に倒れてもらっちゃ困るもの。ほら、行った。なんか、体よく追いだ。気にしすぎだ。お前はリーダーなんだぞ、ノア。そうだ。それより、や。オアロベア。大事な決戦の前だ。しっかり休むのも大事だよ。あ、lui m'a servi à rien. Je sais pas quoi il sert. Ah. エレクトラ将軍からの伝言です。決戦の準備が整ったので。ここ何日か落ち着かなかったが、ついに来たみたいだな。準備はできているようだ。ああ、ノルトンラオウ。Retenu ça, ça c'est bien cool ça. 力を尽くさせてもらう。クールに行くぜ。いいぜ。ちょうど体が温まっていたんだ。兄貴も一緒か。子供扱いしな。Là, l'équipement qui va plus et qu'on voit plus vite.C'est presque une heure que je joue, deux heures que je joue, et c'est à ce moment-là que ça va être bien. Ok. すでに準備は整っています。偵察からも迎撃予定の。これに一撃を与えて帝国軍の勢いをそぎ、キーナーン軍到着までの時間を。それが、ここに来るための水の上の船は強敵だったが、地上にいるなら。契約は続いているからな、帝国との戦い。俺たちガーディア。森を好き勝手されて。僕のシル
魔導タンクも参戦するよ。また絶対勝ってよ。あ、ではノールスター軍と共に出陣となります。レッツゴー。ああそうだね、アンデッドにやられた分もお返ししなきゃ。オルドリック公爵を止める。もう行くぞ行くぞ行くぞ。全軍へ命を。この場にこのノールスター、そしてこの決戦こそが。ノア、こっちも負けてられないわよ。分かった。帝国軍をここで止めるぞ。みんなを守るため。まあまあいいさ。公爵様に歯向かう愚か。これは帝国の輝ける身。古い立ち我ここで負けてはいられんぞ。何より公爵様の面前。まずはこの戦いに勝ち。先の策の通り、アインリッヒもしくはシャペルの部隊に集中しましょう。そうすれば次はキーナーンの軍が加わり、本格的な決戦へと持ち込めますな。頑張りましょう、ノア殿。ああ、アンデッドの軍、やっぱり。やべ、助け立ちしましょう、帝国軍の皆さん。手はず通りだな、このまま諸国。ひるむな帝国。予想されたとはいえ、この援軍は厳しいですね。ですが連携が完璧とは思えません。そいつはいい。何にしろ戦力を集中させた。ああ、オッケー。やはり。
je suis pas sûr de moi. Hein.魔導レンズの力、ルーンの火。魔導レンズの力を、この戦いに力を。Allez, ça y est.貴様に向ける言葉はこれだ。さあ、進みなさい。ちょっとここは気合い入れていこうか。すべての傷に癒しの光を。まずいな。一旦下がるぞ。早く退却させろ。OK. Les dégâts, voyons voir.Thank you.
っと、邪魔するかい？やったぜ。我が命、我が存在、公爵様の道を開く。貴様はあの時の、またして、同盟軍のリーダーとして、パワーアップカードをオープン。逃げていくぞ。撤退、撤退。ルーンよ、我らに勝利をもたらしたまえ。引くぞ。特殊武装解放、攻撃します。やりましたね。勝った、勝ったよ。みんな、敵を割魔術戦、次はドイツだ。手柄を立てるどころか、恥をすだが奴めのせいで
混乱が生まれている。ならばこ我が下僕どもよ、さ やった。帝国軍が引いていきます。やったわね、公爵泣き武装作戦の第一段階成功よ。やったね。だがまだ初戦に過ぎない。よし、全陣容を立て直し、紀伊南軍の合流を待って、帝国どうかしたの、マールリッチ。まさか。烏合の衆を集め、よくも戦うものだ。素直に称ノールスターの将軍エレクトラ。それ貴様らは諸国連合平定が終わったら我が陣容に迎え入れてもよい。戦いですが、これ以上こうせオルドリック公爵。ほう、動きが早い。でくっていうか、あのでかいドラゴンは何？いや、おそらくは公爵の研究所へ乗り込んだ時に。しエレクトラ将軍。エレクトラ将軍、戦場。なんとありがたい。陣を固めよ。キーナー軍とここでキーナーにも伝令を送れ。エレクトラ将軍、まずは一度アスラバートまで引くのが。だが目前に公爵がいる。油断か。しかしこの好機はこああまあ、エレクトラ将軍の言うことにも一理あります。賭けにはなりますが、そして何よりもまずいのは戦場で意見を違えることでしょう。しかしもしもの時の連合の軍の
知らせではもう。見えました。バールモーリス様、間に合ったようです。よし、ドラゴン、まずは合流を優先する。エレクトラ将軍より伝令が来ました。合流を急ぎたいと。合流後、このまま公爵の軍勢。よく持ちこたえてくれたものだ。ここに来て戦に遅れたでは、なおれだ。バールモーリス様。はい、昼夜を通して物資の補充に働いて。渋い。まあ、間に合ってしまったのなら全部隊の流出将へ伝えよう。これより我らはノールスターの軍勢に攻撃を仕掛ける。もし準備を行う。何をおっしゃる。何を言うか。これまでもノールスターしかし帝国軍を面、わしの命に背くというか。まさか。オルドリックは先見の命がある男だ。やつ、愚鈍なサラス・バーラントと組むよりもキーナーンは帝国と盟を結び、諸国連合の地を我らドラゴニュートの地とする。ボルディス様、近いであろう。ドラゴニュート伝令を集めよ。竜飛将に。ボルディスさん、これで。ああ、しかしキーナーンの軍の動きが。軍師さんよ。ガル、軍師さんに頼まれてな。キーナーンの軍本陣から各部隊に命。なんだって。今は嘆いている時間。わかった。軍師殿よ、ノールスターの軍。エレクトラ将軍、今すぐ。それは確か。はい、キーナーンの軍物資を焼き払われた件、雪山峠での足止めが事前に察知されていた節もあり、すぐに決断を。おお、気がつくか。やはり追いますか。いや、追ってはキーナーンの軍に陣を整え、休息。逃がしてやる。常に次の策も伝える。どういうことだ、エレクトラ。私の不明の致すところです。マール理事殿の助言があり、早く退却できましたが、キーナーンの。キーナーンめが。やはりあの連中は信用が置けなかったのだ。それでキーナーンの軍は振り切れましたが、いずれはここに帝国。そうなる。今は逃げてできるだけ兵を温存すべきでしょう。よし逃げるぞ。しかしサラス様。そんなことを言っている場合か。ならば貴様一人でここを守るがよい。訓命だ。何を。大変です、指紋。それが。逃げろ。早くしない。悲鳴だ。そして
命を。それは歓喜の声だ。そう。化け物。はい。おそらくはアンデッドの一種かと。その周囲から。門はすべて塞がれているのか。いえ、南門、東門、西門には。ならば、そこから。しかし、状況が分かっていない市民、このまま放っておけば、化け物が塞いでいる門に市民が殺到し。そんなことを言っている場合か。あ、さて、どうしますか。サラス殿の言うように。いや、まずは市門を通れるようにしよう。軍師としてはリーダーのすべきことではない。ここでは無事に生き延びるのを優先。その提案はだと思って。分かっています。では軍を動かしていたら時間がかかります。少人数。ああ、そっちの方がいい。そうこなくだ。ならば注意も相当だと思いますがね。封鎖されてる門は3つよね。もちろんだ。この町にも。しかしそのままバラバラに指紋を解放した後はここに戻ってですね。できるだけ残った兵を集め。そうだね。ならば私はお願いします。ああ、そう。それじゃあ市内にもアンデッドが入り込んでいる。さすがに市内を知る魔導タンクで突っ切るというのはやめた方がいいな。頼んだよ。ああ、残りのメンバー、俺の力が必要になったか。私を頼ってもらえるのは嬉しいね。よし、頑張るよ。では。わかりました、注意。さてさて、おせっかいが映った注意殿。僕も応援するよ。これで。これを食らえ。
や、それフラー。オッケー、はいよ、これを食らえ。とどめです。楽な戦いだったな。また強くなっちゃったかな。やってやる。よ、くらえ。ルーンよ。攻撃ルーン発動。終了。他に敵鋭なし。得るものがあった。待ってください。あ、セイセイ、こいつの、ずいぶん魔法が得意そうだ。
丈夫ですか。ありがとう。よし、剣の力を。はっ、俺うわっ、対決の方がいい。はい、立ち上がってください。ありがとう。剣の力を。よっ、まだいける。無理は禁物だよ。ありがとう。いつも通りで行こう。こんな、立ち上がってください。ありがとう。だ、これでどうだ。ありがとう。助けるよ。おいおい、まさか。
ルーンを使います。立ち上がってください。助かったぜ。はぁ、あ、くらえ。行動開始。ルーンを使います。立ち上がってください。ありがとう。せせせせせ、帝国の力を、正義を我が手に。危険だな。ルーンを使います。立ち上がってください。ありがとう。最後はもらうぜ。ああ、100 mortes, 100 personnes。勝ててよかった。研究完了。De l'abysse, bien. Il y a toujours Euma là, je sais pas à quoi il sert. Ah, rien. Yatta! Yeah. Isoide! It's Teiko Kugun が来るか分かりません。そうそう、俺たちみたいな格好のやつらがいたら。本当に帝国軍に気をつけろという。よし。うんうん、ノア君のおせっかい。気を抜くなよ。いつて。そうだな。それに市民の犠牲もできるだけ防ぎ。では。よし、じゃあ行くか。はい、お供させていただきます。力を尽くさせてもらう。よし、行こう。俺たち東俺はどこにだって商売に行くんだよ。う、入りようか。どうしました？いらっしゃい。Thank you.
Bon, j'avais dit que j'arrêtais, mais bon. Je suis quand même qu'à 19h, on va dire. Oyasumi ni naru? Iyashi ga hoshi. こんにちは。探してくる。ありがとう。Bouge surtout pas, toi. Je vais le faire par contre. そろそろだ。あれだな。逃げ道が。すぐに逃げ道を開く。ま。ふん。敵か。感じか。一点突破。
注目せよ。いやはいはい。どうだ。これでも食らえ。ほれ。この一刀に、ギャー！はいはい！グルグルパンチ！この一撃で！レオナ、サンプル。勝利したな。また強くなっちゃった？
そうだけど。ああ、でも。いや、ノア君。何だな。さて。それじゃあ。ああ、敵の軍。それじゃあ。ちょっくらって。ですが、気を張りすぎる。ああ、いつものように。では。よろしく頼むぜ。そのあよし、はい。どうしました？私も行く。荷物だね。お休みになる？また。Let's go。勝ちなさいよ。
ちの勝ち。相手にならんね。やりました。相手にならんね。ああ、cette équipe elle est puissante. なんだ。どうやらここが一番の当たりだった。Allez, on peut s'en sortir. Minasan, gambarimashou. とよくも。お願い。大丈夫ですか？ありがとうございます。ルーン起動。ah merde, encore celui-là. Non, mais là, yo. Tsuni wa ano. Ah. Oh ya, oh ya. Non, nanda. Waga na wa Deirado. Kanashimi,
怒り、それらが入り混じっ…くそ、こいつはいい、村…悪いんだがね、それには付き合う気はな、どうにも気がそがれた。二体もおまけ付きとは。皆さん、頑張りましょう。出てやるぜ。ルーンの秘技まだ使えるよ。フルバーストモードを使います。前段シュートやりました。許せません。任せろ。ああ、か。無理すんな。ありがとうございます。you
アンの秘技を見せる。それ、これがガーディアンの力だ。よくやったわ。強くなる。ガーディアンにはそれが必要。言うほどのこともなかったな。さあ。おやおや。え、変身。では、タップ。逃がすか。メリサ。来るぞ。あ、シャット。俺の出番だな。ほら、頑張りなさい。あ。切り裂け。はい。ブーンの秘技。まだ使えるやつだ。シュート。ルーンよ。Thank you.
やるぜリルン。うん、リルン頑張って。やったね。ガーディアンの秘技を見せる。ルーンを発動します。Ruine de Kuba. Ok. Balader. Non, c'était nul comme blague. Yatsuketa. Daga, aitsu. Mukatsuku yatsu daga. Dakedo, aniki. Kari wa kaesu. Zet. あれは。今はあれでも十分だ。分かった兄貴。やるなを怪我した。あ、ええ、戻りま。メリサ、ウェーブの兄貴が言うには当たりを引いた。でも市民、これでできるだけ多くの皆さん。ああ、わかった。そうですね。ここから東のトゥーノーズの町から渡し船。ユークリスとノールスターの国境になっているタイガを渡るのよ。ねえねえ、キャリーのテレポートで逃げるの？少人数なら可能でしょうが、おそらく軍の再建は無理。ここで完全に望みを捨てるわけにはいかない。急ごう。いつ帝国軍や。ああ。どうした？まだ逃げ遅れている兵士がいるはずだ。追え！可能なら捕虜に。はい！ボルディス様。これでいいので。分かっているさ。それにここで見逃したところで運命はか。キーナンの軍が死ない。思ったよりも早い。まずいな。まだここで追いつかれる兵なら。そうだな。その役割は、お前の望みは皆を守ることなのだろう。それならば皆と共に。ノア、お前が会議の場でみんなを守るために戦うと言った。だが私、ペリエール城がお前の中に見。まあ貴族出身の私が綺麗事言うとね、いろいろと嘘。でもノアだからな。ここでの時間稼ぎは次の勝利のために。それに私はそれも。おい、これ以上は将軍の気持ち。東のトゥーノーズの町へ向かいましょう。エレクトラ将軍、意地を張りすぎないでよね。マキシム、お前たち。そうはいきません。我々、これはこの町は戦争孤児だった私を受け入れてくれたサラス様は、平和が続くならサラス様も良き君主。
そしてサラス様への恩も守る。だからな、せめてここを去る。そう、わがままに付き合う必要はない。申し訳ありませんが、それは聞けません。将軍がわがままを言うなら、好きな女を守るために命を張る。その程度のわがまま。あ、隊長ずるい。あれ、そうだ、お前って。僕は引っ込んでろよ。行け、総攻撃。刀の錆にもなれしね。On enregistre et on arrête. Oula. バールモーリス様の命令だ。お父さん。ごめんな。お嬢さん、ノア殿。これはキナン軍があらかじめ別動隊を出していたようです。オルドリック公爵は仕方ありません。よし。はい、存ですが気を。諦めたわね。ああ、こちらも付き合いの良いことで。ちょっと、ああ、で、alors、ノア、かしこまりました。ではお待ちしておりますね。行くよ。ペムペム。Les plus forts。よろしく頼む。よろしくな。はい、わかった。回復でしたら私にお任せください。あ、僕は。仕方ないわね。頼む。港までにはキーナーンの兵士がいるはずです。お気をつけください。こちらもできるだけ兵士を集めておく。
ああ、大丈夫。みんな、支柱に勝つを見出す。Et sauvegarder, non ? Ima wa mina. Ne. Ore wa doko ni datte shoubai ni iku n da.J'ai rien à faire. Hein? J'ai de quoi faire un montre. そこまでたどり着けば、船を確保して脱出が。メルサ。Oh putain. 来ました。簡単に先へは進めない。そのモンスターは？帝国から受け取ったものだと聞いている。やはり公爵は。でも。ここで逃げるって道はないからね。ああ、あいつ。ああ、よしよ、普通のカード。さあ、行くぜ。ほら、頑張りなさい。頑張りなI'm gonna go!
刮目せよ。ディラーッ。一撃、二撃目、三つ目、とどめだ。援護します。どうぞ回復して。Mieux ne pas résister. Merde. On est à ce qu'on a. Non. Rune de coup chargé. Gardien, il va se faire gâcher. Sauvegarder, ça serait bien. Yarne. T'es coco no chui san. Sei Kessling. Anata.よし。の別動隊のここを渡れなければ、いずれ帝国が追撃を急がなかったのはあらかじめ。何なのよ、計画が違うわ。こうしゃ、あのにやけ顔が目に浮かんで。ここまで読んでの公爵の采配であるのなら、ペリエール城に賛同し、絶対。ねえ、キーナーンの連中、かなり徹底直す前に、おそらく帝国軍は。キーナーンの連中も仕事を果たしたようだな。行け！はい！お父さん。今さら、残った兵を集めて抵抗してもいいですが。何か。俺。ちょっとの。でも、俺。何を言ってやがる。そんなおせっかい、絶対にさせやしないぞ。ああ。ま、ま。
ノア、君がそれを…待って。でも…だから待って…だからって…その方法がうまくい…もしかしたら…死ぬ気で外の…だから待って。もしくは…ここで全…違う。聞いて。なんだ。だからあれを聞いて。みんな、し。歌が。うい。泣き言を言うな。仲間を助けるのに。これって。そうだ、お前の首は。城のくせに頑丈にでき。さ。Que se passe-t-il ? この地を治める総督に任命されたガル貴様ら、この町をイーストラードと命名する。以後はこ地、貴様らの身分は帝国二等市民となる。ただしお前ら、だがオルドリック公使、さらに帝国軍の士官候補として取り立てる道を用意する。これは悪くない待遇だぞ。該当者は君、おはよう。とにかく元気出していこう。OK、バランス、cette fois-ci、on arrête。32h、level 50。C'est la fin de ce live. Peu de personnes, mais merci quand même à Wavetail d'être passé et d'avoir posé quelques questions. Et voilà, la prochaine fois, ça se fera probablement. Et ben, bonne question. Ça se fera probablement mercredi soir, à partir de 19h.Aucune certitude. On va essayer de faire ça dans la semaine. Je dis à bientôt. Bonne soirée.